おはようございます。ちょっと風邪気味ですが、今日はこれを磨いて色塗りたいと思います。では彩ります。
ということで今日は綺麗に塗装が終わって組み上げる準備ができました。オイルパンもちょっと掃除するの忘れちゃったんですけど、こんな感じです。でちょっと時間があったのでフロントカバーも掃除しましたんで綺麗なもんです。来週は部品が入るのでサイドシールの調整からやろっかな。あとこれなんか FC っぽいガスケットなんやけど、ちょっとガスケットもないのでこれも作ったりとかいろいろしたいと思います。じゃあお疲れした。お疲れした。